売れない3人アイドルティンクス社長に言われた解散宣告、それが嫌なら客を集めろ、会場中のキャバは2000人、ピンチに助っ人敏腕マネちゃん、嘘がわかる能力保持者、過去にとらわれ渋る彼を、輝かなかった春が動かす、自信をなくして輝く強化、何にもできずに輝くリオ様、本気を出したと輝く春に、かつての仲間が涙の訴え、ティングス抜けてた雪音ともみじ、春の過去と2人の決意、輝く日々は今日でおしまい、社員ポスト5人でティングス。